背番号19番、大島幸喜です。よろしくお願いしまよす。し。背番号15番、岡弘樹です。よろしくお願いします。お互いのいいところ教えてください。お互い、好奇弘樹の。さんは、はい。仏です、本当に。仏、まあああ、まあまあ。なるほど。はい、本いい当ですに、なんか、おっとりしてます。ね。で、結構、ええ。じゃないけど、俺もオラオラ系だ実から。は、ボケたりするんですよ。えボケ多くえ。て、本当突っ込めるのが佐藤翔くんだけっていう時あるんですけど、なる結ほ構ど、みんな結にス構ルーさ僕。れてる時ありますね。ダメだって。なる。ダメだって。滑ってるとか言うのって。じゃあ、岡で、選手から見た大島選手。後期のところは髪型ですかね。もうほんと、しょっちゅう髪切ってくるんですよ。髪型ないいるとほど。こっすよね。この、あれっすわ。この、アバター髪切る前のやつですね、これ。もう今はもなるほど。う。ああ、そっかそっか。短なくなっるほてど。るんだけど。はい。そうです。ジュニーニョ選手もよく切りますね。月2回って言ってましたよ。あ、そうなんですか。それ以上っはい。す、大島は。いやいやいや。全然そんなことないですけど。月4回っす。いや、大ほん変と、でジュしニーた。とか、柳くんとか、ほんと頻繁に言ってるのになぜか俺だけ言われるんですよ。おー、すごおお、なりとともい。に。ないないない。あすごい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 。あ、大体すげえ。お約束でみんなここにいる。そう、やみんばい、な揺映れるてる、場所大きい知っね、てめっちゃる。すごい。大島選手は朝起きたら、まず最初にすることがあります。それはコーヒーを飲むである。丸か×か。え？最後に？最後にこれ？さあ、答え、見ていきましょう。正解はこちらです。バツ飲まんのかい。飲まないですよね。ー。これは多分みんさあ、なの衝撃だと思うんですけど。ちょっと大島選手、はい。これどういうことですか？じゃあ、何ですか、答えは。答えは、はい。白湯を飲むですね。などうでぜ？もいい。なぜ？なぜですか？ ちょっと、あれなんですよ。胃はい。がちょっと弱くて、僕。そうなんです か？しっかり白湯で、は整い。えないと、体の中から整えないと、ああ、なるほど。はい。一そう日いうがこ不と安にでなっちす。ゃうんで、はい。次の山形戦は、ホームグリ下で、久々にできるんで、しっかり、全員で戦って、勝ち点3絶対取りたいかなと思います。お願いします。はい。じゃあ次の山形戦も皆さんの力をお借りして全員で一体感を持って勝利を目指していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくちゃんでございます。せーの。キーキープムービングムフービングフォワード。ォワードということで、皆さんありがとうございました。大島選手、岡選手、ありがとうございました。皆さんもお集まりいただきまして、誠にありがとちゃんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。